父さんに怒った赤ちゃん。中国に住む新婚夫婦のお話です。いつものように3人で同じベッドで眠りについていましたが、お父さんのうるさいいびきのせいで眠れない赤ちゃんの怒りがピークに達しました。お父さんを気絶させるつもりなのか、ビンタをする赤ちゃん。お父さんはびっくりして目を覚ましたかと思いきや、またすぐにいびきをかき始めます。そんな赤ちゃんの行動を見て、嬉しそうに微笑むお母さん。その後も、お父さんへの赤ちゃんのペチンは続いたそうです。